こんばんは。2018年2月17日、19時10分でござんす。まあずっと言ってますけど、今年っちゅうか、去年からのもだから、今シーズンの函館雪がひどい。書いてもまた降ってくる。すぐ吹雪になる寒波来て。ちょっと晴れ間覗いたと思ったら、次の瞬間にはもうなんか吹雪に変わってる。山並みに天気が変わりやすい。雪が溶けない、残る。残ったままその上に新雪が降り積もる。粉砂糖のようにふわふわって。書いても新しい雪が来るんですよ。無限地獄ですよ、雪かきの虚しさ。虚しくなんない、雪かきって。みんななんかやってるけどさ、私虚しくなるからあんまりやる気が起きないんだけど、だって三途の川の石積みと一緒じゃないですか。やってもやっても新しい仕事ができる。いつまで経っても終わりが見えない。そのくせ別にあと2、3ヶ月我慢すればなくなりますよ。今、2月17日ですから。ね、で、掃除もさ、虚しくなっちゃうんだよね。今掃除してもどうせまた汚れるんだしって思っちゃうよね。掃除が終わった瞬間からまた汚れ始めるからね。例えば風呂掃除をして、ふいー終わったと思って、じゃーってシャワーで最後流してまた見たら私の毛が落ちてるとかですよ。これの毛をまたじゃーって流してもまた毛が落ちるわけよ。次の毛が、髪の毛が、髪の毛じゃなくてもいい、脇毛でもいい、まつ毛でも、陰毛でも、眉毛でも、いや、ケツ毛でもいいって。いや、毛の問題ではない。虚しくならない？だってゴミとかさ、いや、ゴミは邪魔だから出すけど、ゴミ出してもまた新しいゴミ出るからね。この部屋が汚くなるのをゼロにしようと思ったら出てくしかないんだけどさ。だから最後にまとめてやりゃいいじゃんっていう発想になってしまうけど、そういうやつ最後になってもやんないからな。夏休みの宿題を8月31日まで取っておくタイプだ。うちの親父全部最初にやっちゃうっていうね、なかなか珍しい人間でしたよ。夏休みの宿題は夏休み始まった初日にできるところは全部やるって。絵日記も全部 絵日記全部書いてたかどうか知らんけど、そうするとあとずっと心が晴れやかに休みを過ごせるっていうタイプでしたね、うちの親父。うちの親父の話はもういいんだよ。というわけで雪だらけです。雪だらけなんです。雪だらけと言いつつ、だからちょっと待って。お？いいの？もういいんだよ。いいんだよ。まあ最近の話題といえばやっぱりピョンチャンでしょうか。オリンピックやってますよ。オリンピックホームセンターじゃないよ、イベントの方だよ。オリンピックイエローハットは違う、リンガーハットはなおさら違う。オリンピックだっちゅうに。オリンピックドイツじゃない、ドイツじゃ。オリンピックでイエローハットって車屋だろ。車屋じゃない、カー用品店だろ。イエローグローブだな、言いたいのは。多分イエローグローブは北日本で展開しているホームセンターチェーンですが、
耳の穴がかゆい、書きたいが我慢しよう。オリンピックですよ。そう、私はこれ前も言ったけど、スポーツイベントはなんか面白い名前の選手を探してしまうので、まあでもなんか岡村さんのオールナイトニッポンとかもそんな感じですよね。岡村さんのオールナイトニッポン、あの点取り占いっていうコーナーがあって、このオリンピックの時期はオリンピックで見つけた面白い名前の選手を紹介するのが主になります。確かキングスベリーとか紹介されてまして、男子モーグルの王者のカナダの選手、キングスベリー、キングスベリーが名字ですよ。なんとかキングスベリーっていうんです。キングスベリーだと思うけど、まあキングスベリーに聞こえるってモーグル王者だけに。そういうのはいいんだけど、なんかスケートかスキーかなんかの選手で、コロブナっていうのがいたわけ。私、コロブナコロブナって実況が言ってるように聞こえたんだけど、どうもコログナの方が近いらしい。アナウンサーが間違えたのか何なのか、シャビかチャビか、チンギスハーンかジンギスカーン、あのハーンかカーンかってあれは日本語にはないシーンですから、 KH って書く、ハッっていう、カッ、タンを吐くときの音ですよ、カッっていう、カッ。でもまあ、カでもハでもいいだろう。小沢くん。でまあ、オリンピック見てて思うのは、まあ私別にそんなに積極的に見てるわけではないので、ちょっとこの前うちの母親が函館に来てたので、母親はそういうスポーツ好きだからオリンピックとかうちにいる間ついてるんだけどさ、こうでその中でちょろっと見たのはスノボのあのハーフパイプとかさ、スロープスタイルとかなんだけど、ハーフパイプの女子よ、女子。ハーフパイプってどんなんかっていうと、文字通りハーフのパイプなんですよ。あの、パイプをこう半分にカットしたみたいな、半分っていろんな半分があるけど、縦に半分じゃないよ。縦に半分じゃなくて、あの横に半分なんですよ。横に半分って言っても通じないの。だから、流しそうめんのあの割った竹みたいなのを想像してください。流しそうめんですよ。でっかい雪でできた流しそうめんがあって、そこをこうスノボで行くわけで、その流しそうめんの斜面を利用してこうくるくるくるズドーンってやるわけよ。全然通じないな。ハーフパイプ見てみて、知らん人はわかるから、見たら一発だから何をやってるか。で、ハーフパイプの女子の、王者というのがクロエ・キムというアメリカの選手で、クロエですよ、クロエ。クロエといえば、なんだろう。クロエ・ルエールですよ。ガールフレンド。カッコカリ、クロエ、クロエ、あれ、オオカミと香辛料にクロエっていなかった。まあいいや、クロエ、クロエ、いや、クロエキム。まあ確かに女子の選手の中では図抜けてました、パフォーマンスは。確かに私見たのは確か予選だけですけど、一人だけ90点台叩き出してたし、2回とも。
なんか風が強いみたいでみんなよう転ぶのよね。まあそれはいいんだけどさ。で、ただその後男子の、うちの母親から言われて、平野歩夢が X ゲームっていう、これはアメリカでやってるなんかスノボの大会があるらしくて、それで平野歩夢っていうのが99点、100点満点ですけどね、99点を叩き出したすごい演技っていうのがあるよっていうのを言われたから、それを見てみたんですけど、確かにクロアキムと比べても桁違いですよ。全然違うのよ。まず、ジャンプの高さがもうね、2倍か3倍ぐらい違ったね。体感。回転もすごいからね。くるくるくる、ズドーンって。ほんと、ダブルチーズバーガーですよ。こういうくだらないボケはね。だからあれですよ、ダブルコーク。ウィンザーのとあんまり知らないからね。ダブルコーク。なんでコークなんだろう。コーク？900。1260だっけ？ 1440。1440って1440度だから、 360×4 だから4回転ですよ。1440。技に入れる名前があるわけよ。もう、で、回転数も、桁違いですよ。桁違いだと10回転してないといけないね。いや、とにかく、すごいのよ、ジャンプの高さも、回転数も。あ、これは女子は全然男子にかなわんなと、それを見て、思ったんだけど、ダブルコークですよ。トリプルルッツ、ダブルトーループ。トリプルアクセルが1回転になってしまいました。ウィンザーノット、ヘリコプター、ヘリコプター 技の名前統一すりゃいいのに。回る技の名前、モーグルもさ、スノボもさ、鉄棒もさ、なんかいろいろあるじゃん。全部同じ回転技に名前が。統一してくんないと覚えらんないんだけど。まあまあまあ。まあまあ。いや、まあいろいろバラバラだから、こう言語の豊かさを、それを下支えしている面もあるので、あんまり言わん方がいいね。はい。なんだ、あ、そうそうそう、女子は男子に全然かなわない。私、クロエ・キムはそれでいいのかなとちょっと思うわけ。女子の中での1位ってことでいいのかな。それでも多分、男子と一緒にやったら、全然1位ではないわけだけど、人間の1位ではないわけだけど、それでいいのかなって。そんな小さな部分社会のコミュニティの中での1位で、傾向、牛歩ではなく傾向になるだけでいいのかなと思ったんだけど、それだってそうじゃん、ボクシングとか柔道とかもそうじゃん。体重ごとに階級があるわけじゃない。で、基本体重重い方が有利だからさ、格闘技は。基本的に。例えば軽い階級で勝ってもさ、ヘビ級の下の方の人には全然かなわないみたいな、下の方の人にすら全然かなわないみたいなこともあるわけじゃない。そうやって勝手に区切られたさ、部分的なコミュニティの中での1位っていうことで、本人たちはいいのかな。人間1位ではないんだけど、1位を目指すべきじゃないのかなと少し思った。で、メダルだってそうよ。そもそも日本メダル偏重の報道がされますけど、別に3位と4位にそんな違いはないし、3位も2位も1位ではなかったっていう意味では一緒だし、メダルはもらえるかもしれんけど、金メダル、
スポーツやってオリンピック出るからにはみんな1位じゃないと納得いかないんじゃないかな。メダル銀や銅もらえてそれでええんかなっていう。だってワールドカップとか優勝した国以外はゴミ扱いですよ基本は。そんなことはないけど、優勝以外のタイトルはないですよワールドカップは。甲子園だってそうで、優勝した高校以外はゴミ扱いですよ。オリンピックだけなんか2位や3位は特別なようなもののような感じがするけどさ、1位になんないとあんまり意味がないんでないので、その1位になってもさ、オリンピックのルールの中で区切られた中での1位なわけでさ、女子の1位は女子の1位でしかないわけであって、人間の1位ではないし、55キロ級があるかどうか分からんけど、級の1位は55キロ級の1位でしかないわけで、100キロ超級には多分かなわないわけで、格闘技で無差別でやってんの相撲ぐらいですよ本当。体重による階級の差別をなくしてやってる格闘技って、相撲は本当何キロでもいいんですよ。何キロだろうが全員同じとこでやらされるから、同じ土俵で相撲だけに。変かなと思ったけど、まあでも人間で1位になっても多分柔道の人間1位も熊には全然かなわんわけで、人間の1位も人間というコミュニティの中での1位でしかないから、まあだから人間の1位にこだわることもそんなにないかなと私は思った。思ったのか。人間の一。協定はなんか男女同じ土俵でやるってうちの親父が言ってたけど、軽い方が有利っていう面があるから、女子の方が、まあ、体重は全体的に軽くなるので、だから男子も女子もごちゃ混ぜにしてやってる。競馬はそんなことないよね。そんなことないよね、競馬。競輪も。競馬も競輪も、軽いことが有利に、一つ有利になりそうだけど。ちっちゃいじゃん、みんな。騎手とか。なんか、筋肉量とか。関係するのかもしれません。知りません、すみません。ええんかな女子は。まだ人間の1位でしかないから、まあだから本人たちがええんならええんやろうな。本人たちに出たい人が出ると、儲けたい人が大会を開催して儲けると、それに出たい人が出ると、で順番がつくと、まあその順番はただあくまでオリンピックのルールの中でつけられた特定のコミュニティでの順番、そのコミュニティの分け方はまあ議論ありうるでしょうが、今だまず男女っていう大きな分け方があって、これはまあ LGBT の人がもっと出てきたら問題にはなるとは思うけど、 LGBT っていうか T ね、 T。 あとまあオリンピックとパラリンピックという違いはあるね。パラリンピックもなんか障害の種類ごとに
結構いろいろあるでしょ、競技が。あとはまあ格闘技とかは体重による階級差がとかがあったりする。まあいいよ、もうそれでいいんなら。まあだって私1位目指せとか言ってる割に私1位になったことそんなないからな。別に東大も首席ではないし、司法試験も1位ではないし、1位ではないってなんかそんな高い順位っぽそうな喋りをしてるけど、全然そんなことないですけど、何百位ぐらいですけど、多分何百位ってあのちゃんと見てないのでもっと低いかも。うん、それはそれで、どれ、これか。うちの親父オリンピックの話ついでに、高梨沙羅が好きで、なんかどうやったか知らないけど自分の力を使って手に入れた高梨沙羅のサインっていうのが実家にあるんですが、ただうちの親父が好きなのは今みたいなバッチリメイクを決めている前のまだ垢付けない頃の高梨沙羅ちゃんで、ああいう垢抜けない感じがうちの親父が好きなんですね。宮里藍とか、それはそれで屈折してるなと思うんですが、黙っちゃダメだ、黙っちゃ。何の話だっけ。ああいう垢抜けない感じが好き。そう、うちにあるサイン覚えてる？これ前も話したことがあると思うけど、全部親父が自分の業界人パワーを利用して手に入れたもので、あ、そんなことないわ、覚えてる？これ試験に出るよ、試験に、高橋維新検定に出るから、3級に。高橋維新検定の3級に出ますから、弟が持ってる4つのサイン言えますか？水木一郎、丸山弁護士、藤岡弘、加藤浩二、この4つですよ。いいですか。このうち水木一郎のサインだけは確か弟がなんかファミ通かなんかのプレゼントで当てたもんだったと思います。それ以外の3つは親父の業界人パワーで手に入れたものです。確かなんとかかんとかこうつてをたどって、友人の友人がアルカイダぐらいのつてで、丸山弁護士だけサインがないので普通に名前書いてます、丸山和也って。サインとかいつどうやって作るんだろう。私もサインないけど、まだサインないから求められた時は丸山弁護士みたいに名前を普通に書いて、で自画像をちょいって書いてやろうと思ってるけど、水島先生のサインみたいな感じですね。水島貴之先生ね、漫画家よ。知らない人は水島貴之サインで画像検索してみなさい。覚えてる？覚えた？サイン、水木一郎、丸山弁護士、藤岡弘、加藤浩二、あと親父が持ってる高梨沙羅のサイン、この5つが実家にはあります。これは覚えておいてください。3級に出ますから。
はいはいはい。というあたりで25分ぐらいが経ちましたが、で、あとはこの話しようか。うん。そう、寒いの、だから最近。寒いけど、これも私、私というか、函館の弁護士業界では有名な話みたいなんですが、私はコートを着ません。手袋もあんまりしません。帽子もかぶんないし、耳当てもしません。マフラーもしません。で、コートを着ないので、で、うちから事務所まで歩いてってるので、歩いて出勤してるので、吹雪の中を生スーツで歩いてます。コート着ない状態ね。コートでは、うん。すっごいメロディーがグラグラだった。長いこと聞いてないから、うろ覚えになっている。誰も分かってくれない、命くれない、きらめく風が走る、太陽が燃える、飛ぶぞ忍法、竜巻ファイター、太陽輝く地球を守れ、科学忍者隊、ガッチャマン、ガッチャマン。あれ？っていうネタ。ジャスラックに引っかかりそうなネタはいろいろ難しいわよ。タララッタラッタッタラッ、てってて、こっちの方がも最初はのうちはオープニングだったっていう話はした気がする。あの有名な誰だ誰だ誰だの方は、あれ元はエンディングだったんですよ。あれ確かあの20話ぐらいまで、ね、あの正確なところは各自調べてください。ガチャマンってなんか100話以上やってるので、アホみたいに話数だけある。仮面ライダーより多いからね。元祖仮面ライダー98話より。何の話だ？だからそのコートを着ない、生スーツで歩いてるから、で、うちから事務所まで歩いていくと裁判所の付近を通るので、裁判所の付近に法務局もあるから、こう司法書士さんの事務所とかたくさんあるわけ、法務局の近くで。で、知り合いの司法書士も何人かいるので、いろいろね、で、まあ、裁判所に出勤してくる職員さんとか、弁護士会も近くにあるから、弁護士会に出勤してくる職員さんとか、顔見知りの人が何人もすれ違うんですけど、まあ、みんな聞くよね、コートなしで寒くないですかって。だから、ここで宣言しますが、あの、よく考えてください。寒くないわけないでしょ。私にコートなしで寒くないですかと聞いてくるあなた。あなたは今コートを着ている、確かに。コートを着ているあなた、寒いですか寒くないですか。寒いでしょ。そう、寒いでしょ。コート着てない私が寒くないわけないじゃないですか。じゃあコート着たらいいじゃんって言われます。で、だコート着ても寒いでしょ？あなた今寒いでしょ？コート着てるけど。で、正確な物言いをすると、コート着てるあなたが今感じてる寒さと、コート着てないけど私が今感じてる寒さは同じくらいなんです。だったら着なくてもいいでしょ。ということです。あまりに寒かったら軍手はしますから、手先はねちょっと守んないとあれだから。あまりに吹雪がひどい時とか軍手はするから。
皆さんこれを聞いて寒くないですかとかもう聞かないでください。寒いから、寒いよ、361ですよ、寒い。361って19の事情ですからね、19の事情ですよ。インド人は25の事情まで覚えてるそうですよ。本当かな。インド人は 20×20 までを九で覚えるって。本当かな。中国人の小一は日本人の小一より1歳下なんだって。中国は小学校が始まるのが1年早いから。これも本当かな。だからさ、寒いは19の事情、18は324、17は289、16は256、15が225で、14が196の、13が169の、12が144で、11が121です。いいですか ?11 の3乗は1331ですよ。1331。1331っていう教室が東大駒場キャンパスの13号館にありました。1331。11の3乗。ちなみに11の事情の121は、東大の駒場キャンパスの1号館にありました。121という教室が。7の3乗は343ですが、343という教室はなかった。3号館がどこにあるかわからない、よく。7号館には743という教室はありました。こんな引きのない話はやめましょう。短パンで歩くから、オフの日はこの吹雪でも。長ズボンがそんなに好きではないので。寒くないですか。だから寒くないわけないでしょ。短パンで長ズボン入ってるあんた寒いでしょ。サムでスカートにタイツかって、そういう話じゃなくて、だからスカートにタイツはだから足を全部布で覆ってるから長ズボンとほぼ一緒じゃ。短パン寒いでしょうが、長ズボンで寒いんだから。なんで短パンかって、だから長ズボンが嫌いだからでしょう。だからファッション性云々じゃなくて、自分が好きな格好をするって重要なことだと思わないですかって言うよ、おしゃれな人は。そういうことですよ。じゃあさようなら。